今回は極濃タンメンを作ります。豚骨と鶏ガラをじっくり煮込んだ濃厚スープで作るタンメンです。それでは動画どうぞ。
美味しいタンメンが完成しました。今回極濃タンメンを作ってみたんですけれども、意外と簡単にできますので皆さんもやってみてください。スープをね作るのが大変なので、ウェイパーなどでスープを作ると簡単にできますので、チャレンジしてみてはいかがでしょうか。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いいたします。ごちそうさまでした。